皆さんこんにちは。今回は日産ルークスの内装使い勝手レビューとなります。早速前席周りから見ていきましょう。まず前席への乗り込みです。スーパーハイトワゴンなので非常に楽です。そしてシートの高さ調整です。シート座面しか上がらない好きじゃないタイプ。調整ストロークは24回、最下段と最上段です。ハイト差よりシート座面が前に出るタイプです。このタイプは腰の位置がずれるため、磁気型はシート全体が上がるようにしてほしいです。続いてステアリングです。上下調整のチルト機構のみです。いろいろな世代が乗る車なので、前後調整のテレスコピック機構もつけてほしいですね。といろいろ言いましたが、シートの出来は良いです。座面長さがあと少し欲しかったですが、シート座面、シートバックともよくできていて、腰痛が出ないです。だからこそあと少し頑張って欲しかったです。フロントドア周りです。プレミアムグラデーションインテリアなので、丹川町のドアトリムです。ドア下には、ドリンクホルダーと物入れがあります。肘置きのくぼみは、すっぽり肘にフィットしてくれます。先代は、絶妙に肘が合わなかったので、嬉しい部分です。ただし、普通のインテリアだと布張りの肘置きが、こちらは薄皮を張ったカチカチのものになっています。肌が常に触れるところだけに、これはちょっと残念です。トヨタだったら布張りにしたでしょう。一方、センターアームレストはとても快適です。クッション性抜群。ではインパネを見ていきます。ステアリングは最近の日産車のスタンダード。ステアリングスイッチは右側にプロパイロットとハンズフリーフォンボタン。左側にはメーターディスプレイの操作ボタンとオーディオの操作ボタンがあります。ステアリングの形はリーフやエクストレイルの D 型から丸型に戻りました。まあどっちの形でも私はいいです。ただステアリングの色は黒が良かったですね。普通のインテリアだと黒です。シートだけグラデーションで、インパネ関係は黒いプレミアムインテリアがあれば。ステアリング横のドリンクホルダーは最近流行りの一体成型タイプ。私はプッシュ式が好きですが、しょうがないですね。時代です。こちら、500ml のペットボトルを置いても、エアコンの送風口に干渉しません。デイズルークスはプッシュ式でしたが、ドリンクが送風口前に鎮座していたので、改良されています。ステアリングの左側には、ディーラーナビオプションの USB ソケットがあります。ソケットはタイプ A です。横にトレイがあるので、充電ケーブルをつなげたスマホを置くことができて便利です。プレミアムインテリアのハイライトは、このステッチ付きのプニプニインパネです。疲れた時に触ると癒されます。助手席下にトレイがあります。二重底になっていて、下に車検証とマニュアルが置けます。ただ、この二重底のため、上に置けるものはタオルなどの薄いものに限られてしまいます。とはいえ、ここに車検証を置くようにしたことで、グローブボックスがフリーとなりました。インパネ中段に小物入れ、ティッシュなどいろいろ入ります。そしてグローブボックス、こちらには窓ガラス粉砕ハンマーなど入れています。先代デイズルークスに比べて大幅に収納能力が強化されていますね。さらにインパネ中央からはトレイとドリンクホルダーが出てきます。これだけあれば文句ないですよね。サンバイザーはバニティミラー付き。助手席も同様です。運転席上のランプはシンプルです。 LED になっていますが、これは自分で交換しました。2000円。あとはなるべく使いたくない SOS コールと後席のシートベルトランプがついています。続いてはエンジンをつけた際の装備について見ていきます。エンジンスイッチはステアリングの左裏です。スイッチオン。メーター中央にアドバンスドドライブアシストディスプレイという長い名前の 4.2 インチの TFT モニターがついています。アシストバッテリー残量や平均燃費や航続可能距離やタイヤの切れ角ガイドなど切り替えて確認可能です。オーディオと連携していないのが残念ですが、軽自動車とは思えない便利装備です。続いてナビに目が行きますが、語り出すと1本動画ができるのでエアコンに行きます。エアコンは先代と同様タッチパネル式。
風量パネルを押すと、ダイレクトに風量変更ができます。最大から最小に一気に変更可能です。また、人のマークを押すと、空港の変更ができます。タッチパネルにしただけの先代と比べ、タッチパネルならではの利点があるエアコンに改良されています。ただし、トレイの小物を取ろうとした際に、手がエアコンボタンに当たる時があります。特に、オンオフスイッチが一番当たりやすいところにあります。ここはちょっと残念です。他のスペースに配置できなかったのでしょうか。そして、電動パーキングブレーキとオートブレーキホールドボタン。電動パーキングブレーキは、毎回押すのか、引くのか迷います。そしてサーキュレーターです。デイズルークスだとナノE仕様でしたが、今回、日産伝統のプラズマクラスターに変更されています。風量2以上にすると、音がかなり大きくなります。便利装備なのですが、2つ言いたいことがあります。1つ目です。前席まで風が来るように、送風口が調整できると、良かったです。前席の上に風が来ると、前席の人間の頭や背中が冷えるので、簡易ベンチレーションシートっぽくなるためです。2つ目です。炎天下では、屋根で熱せられた熱風が吹くので、断熱強化希望です。30度を超えるような日だと、走り始めはこれを使わない方が、車内が冷えます。残念。もちろん車内が冷え出すと、とても便利な装備ですよ。続いて、後席の紹介に移ります。スライドドアの開口幅、開口高さは十分で、乗り込みは非常にしやすいです。後部席は、座面が短く、膝下が浮きます。また、運転席下にはバッテリーがあるのか、足先を入れることができません。新幹線の足置きみたいな板があるので、そこに足を乗せることになります。後部席の座面ですが、前端が硬くなっています。座面が短い分、太ももを支えて疲労軽減する作りなのでしょうか。ここは、長距離乗らないとわからない部分です。でも、座面が長いことに越したことはありません。残念です。前から見た後席はこちら。デイズルークスよりしっかりしたシートバックになりました。肩までの高さもしっかりあります。後席のリクライニングは3段階です。座る、くつろぐ、寝ると選択できます。運転席、後ろの足元です。足を置く板がわかるでしょうか。後席両方にテーブル、助手席裏に USB ポート、シートバックポケット付きと豪華。さらに助手席横のレバーで助手席のリクライニングが可能。運転席から後ろの赤ちゃんを世話する際に使うようです。リアシート横にはドリンクホルダーが左右2つずつあります。シートをそこそこ下げないと使えないのがちょっと残念です。そして最近、定番装備となったサンシェード。また、乗降用の大きなグリップがついています。後席アームレスト以外、すべて完備していますね。続いては、荷室の使い勝手を見ていきましょう。先ほどの足が組める後席の状態でこの荷室。思った以上に広いです。が、さすがに、買い物カゴを縦には置けません。横なら、余裕で1個置けます。シート広さを後ろからも調整できるので、一番前にしてみます。この場合は、余裕で縦に置けました。この時の後席の状態を見てみましょう。座れはしますが、懐かしのキューブキュービックの3列目より、若干マシなレベルで狭いです。ギリギリ縦置きできるように、荷室を調整しました。なんということでしょう。余裕で座れてしまいます。Kのスペース効率もここまで来たかという感じです。続いてシートを倒してみます。ワンタッチで広い空間ができます。若干の坂ができますが、物を積む上では問題ないレベルです。両席倒せば、ドラム式洗濯機などが積めそうです。最後に B 型ベビーカーを積んでみました。縦置きで置けて、さらに買い物カゴが横置きで置けます。よく考えられている荷室です。B 型ベビーカーを横置きしてみました。
無理なくすっぽりと入りました。さすが箱型スーパーハイトワゴンです。この時の後席は十分な足元スペースです。いやーすごい。ということで見てまいりました。ルークスの内装とその使い勝手、細かいところはいろいろ言いましたが、よく考えられています。別動画での動力性能よし、そして今回の内装よし、使い勝手よしとくると、もうこの車でいいです。私自身スポーティーな車、バイクが好きなのですが、こういう広さに振った車も良いと感じるようになりました。荷物をポイポイ詰め込んで、人は広い席で楽しく移動するというカーライフもありですね。値段が高いこと以外は良い車です。皆さんも一度乗ってみてください。以上、現場からでした。